こんにちは。今日は日本に多い名前を紹介します。アニメなどで日本の名前がよく出てくると思いますが、実際にはどんな名前が人気なのか調べたので、よかったら参考にしてください。日本では名前は漢字、ひらがな、カタカナでつけることができます。個人的に一番多いと思うのは漢字の名前だと思います。時々漢字やひらがなのどちらも使った名前があります。名前はだいたい音の響きや漢字の意味、単語の意味からこんな人になってほしいという願いを込めてつける人が多いです。また、親や家族の名前から一文字取ったり、姓名判断という占いのようなもので、いい名前の画数か確認してつける人もいます。もし、親の出身国にミドルネームをつける文化があって、日本で子供にミドルネームをつけたい場合、戸籍上ミドルネームとして登録することができないので、ミドルネームを名前の一部として登録することになります。例えば、一番上の名前の場合、オリビアとユイを合わせて、オリビア・ユイという一つの名前として登録されます。ここからは各都市の人気の名前を紹介します。2024年は男の子はハルト、ナギ、アサヒ、女の子はつむぎ、スイもしくは緑、リンが人気でした。男の子の名前は全体的に太陽とか天気に関する名前が多い印象です。ハルトのこの陽という字は太陽の光という意味で、3位のアサヒはその名の通り朝日のことです。2位のナギは風が止んで波が穏やかな状態のことです。女の子の名前は古風な名前が多い印象です。つむぎは紬糸で織られた織物のことで、緑は翡翠に使われる字で緑色の一種を表す言葉です。3位のリンは20年前にもトップ3に入る人気の名前で、キリッとして凛々しい様子を表す言葉です。では、もう少し昔の名前のランキングも見てみましょう。1984年は男の子は大輔、健太、誠、女の子は愛、舞、めぐみもしくはケイが人気でした。男の子の1位の大輔という名前は、当時高校野球のスターだった荒木大輔さんから取られて人気になったと言われています。女の子はニオンの名前が人気です。愛という字は昔から人気があり、今でもいろいろな名前に使われています。1944年は男の子は勝、勇、勝利、女の子は和子、陽子、幸子もしくは由紀子が人気でした。男の子の名前は当時の戦争の影響で勝や勇ましいという意味の名前が多かったようです。女の子の1位の名前は元号が改正され昭和になったことで、1927年以後ずっと人気の名前です。そしてこの時期は女の子の名前には子をつけることが人気でした。これはコアラのマーチというお菓子で、こういう風にチョコレートが中に入っていて、一つ一つにコアラの絵柄が描いてあるお菓子なんですけど、今回このお菓子が発売されて何周年かの記念で、こういう風に名前が書いてあるバージョンが発売されました。確かこれ500種類ぐらい名前があるので、今回名前を紹介するのにちょうどいいなと思って買ってみました。じゃあちょっと開けたいと思います。で、中はこういう感じで、これだとマサイチ、あんまり聞いたことない名前なんですけど、こうやって一個一個名前が書いてあるコアラがいます。で、今回名前って書いてあるんですけど、名字も入ってるみたいなので、それも合わせて紹介したいと思います。それではここからはいくつかの名前を紹介します。まずはカオルです。この名前は男女ともに使える名前で、よく使われる漢字は最初の2つだと思います。この名前は香りを表すことから、良い香りのように遠くまで評判が届きますようにという願いが込められて付けられることが多いそうです。有名人ではサッカーの三笘薫選手がいます。次はジュリです。この名前も男女どちらにも付けられています。例えばこの漢字を使う場合は、木が生い茂る里と書くので、自然を愛する子になってほしいという意味で付けられたりします。のだめカンタービレのドラマなどで有名な俳優の上野樹里さんもこの名前です。
次は千冬です。この名前は千春、千夏、千秋など四季を表した名前の一つで、子供の生まれた季節に合わせていることが多いです。この漢字の場合、千はたくさんを意味していて、たくさんの冬を過ごして長生きできるようにという意味で名付けることもあるそうです。有名なキャラクターの一人に東京リベンジャーズの松野千冬がいます。この名前も男女ともに付けられている気がします。次は和人です。この名前は私は男性の名前でしか聞いたことがないです。和という音には平和の和や数字の1が使われることが多いです。ボクシング世界王者の井岡一翔選手もこの名前です。翔は高く飛ぶという意味なので、一番高く飛ぶというチャンピオンにふさわしい名前ですね。次は翔平です。これもたくさんの漢字があるのですが、平と読む字は平という字が多いです。有名人の中にもこの名前を持つ人が多くいて、代表的なのはメジャーリーグのドジャースの大谷選手と、リオと東京オリンピックの柔道で連覇を果たした大野将平選手です。この将は指揮官の意味を持っているので、リーダーシップを感じる名前です。次のみゆという名前は、私は女性の名前でしか聞いたことがないです。みは美しいという字が多いです。卓球女子団体で2大会オリンピック銀メダルを獲得している平野美宇選手がこの名前です。平野選手のうという字は宇宙や天のことも表すので、美しく壮大な名前に感じます。他の名前はこんな感じです。チョコという名前はチョコレートを省略した言い方で、日本ではよくチョコレートをチョコと言います。人の名前としては今まで聞いたことがないんですが、ペットの名前とかでは人気なイメージです。コアラのマーチには名前だけではなく名字も入っていたので少し紹介します。まずは水木です。これは名字だけではなく名前としても使われます。もし名字の場合はこの漢字が多いです。そして名前の場合はこれらの漢字が使われています。有名人では歌手の水木奈々さんがいます。水木奈々さんの場合は名字に使われています。次は吉野です。これも名字でも名前でも使われています。名字の場合、一番多いのがこの字です。そして名前の場合はこののを使うことが多いです。俳優にも木村佳乃さんという方がいます。あとは私は知らないキャラクターなんですが、動物の森に吉野という鹿のキャラクターがいるらしいです。次は広瀬です。これは名字でこの2つの表記が多く、どちらも広い浅瀬という意味です。そしてまた知らないキャラクターなんですが、ジョジョの奇妙な冒険に広瀬光一というキャラがいるらしいです。次は大橋という名字です。一般的に大橋さんといえばこの字で、意味は大きい橋です。東京オリンピックで個人メドレーで2つの金メダルを獲得した競泳選手の大橋悠依さんがこの名字です。次は樋口です。一番多い漢字はこれで、問いの入り口という意味です。この名字で有名なのがパリオリンピックのレスリングの金メダリスト、樋口黎さんです。次は野村です。一番多いのがこの字で、野にある村という意味です。有名な人がアトランタ、シドニー、アテネオリンピックで柔道3連覇をした野村忠宏さんです。また、日本には昔、野村財閥と呼ばれる財閥があり、現在も野村証券や野村総研という会社があります。他にはこんな名字のコアラが入っていました。今回は日本に多い名前と名字を紹介しました。名前も名字もたくさんありすぎて全部紹介することはできなかったんですが、よかったら参考にしてみてください。
それでは今日の動画はここで終わりです。チャンネル登録といいねもよかったらお願いします。バイバイ。